訳あって古いパジェロミニを買ったんですけど、古い車なんでドリンクホルダーが助手席と運転席の間の後ろの方にしかないんですね。最近の車はもっと使いやすいところにドリンクホルダーがあるので、このオーディオのスペースを利用してドリンクホルダーをつけてみたいと思います。初めての車なんでちょっと手探りでやるんですけど、ネットとかを見るとどうもメーター周りのパネルを外してからこの辺にビスがあってここを引っ張るっていう風に書いてあるものが多いので、ちょっと年式は違うんですけど、それを頼りにやってみたいと思います。メーター上覗くと確かに2つ穴があるんですけど、早速中古なんでここクリップが1個ついてないですけど、1個ついてる方を外します。クリップ外したら、ここを引っ張ってみます。多分内張り剥がしとか使わなくてもいけると思うんですけど、あ、いけますね。上下に2個ずつ4つのクリップがついていて、ここにこっちのパネルをビスで留めてあります。ビスを外していきます。ちょっと割れちゃってますね。中古だとやっぱり内張りとか剥がすとこういう残念なことが結構あります。ちょっとクリップの位置がわからないんで怖いんですけど、一応他は全部クリップだけでビスはないというふうに聞いてますんで、ゴム手袋をつけて摩擦を高めて引っ張ってみます。結構意外に簡単にバーンと外れてきました。クリップは上に2箇所、エアコンの吹き出し口の脇に2箇所、オーディオの下あたりに2箇所でした。ここにハザードのスイッチがあるんですけど、これはカプラーとかではなくて直にこのままインパネで差し込んであるようなので、ここを曲げないように気をつけた方が良さそうです。上に2箇所、エアコン吹き出し口ちょっと上に2箇所、オーディオの下側に2箇所です。今日つけるのはもう思いっきり中国語で書いてありますけど、メインの車ではないのでとにかく安いやつ、1000円しなかったと思います。900いくらで、上が小物入れになっていて、下がドリンクホルダーになっています。今初めて開けたんですけど、昔使ってたこういう輪タイプのドリンクホルダーに比べるとものすごくチャッチーです。この引き出した状態で固定もできないので、どんくらいちょっと使えるかわからないですけど、一応つけてみます。本来はオーディオをちゃんと外しちゃった方がつけやすいんですけど、昔の人がやった古い配線なんで触るとちょっと怖いんで、そのままそっとしときます。なのでオーディオつけたまま下の箱だけ外します。ドリンクホルダーの方をつけてきます。だいたいどのメーカーにでも合うようにいっぱいビス穴が開いてるので、位置を合わせればどっか合うはずです。代わりのビス探します。左右でついてたビスがこんなに太さも長さも違うんで、これはさすがにこっちが止まらなかった方です。こっちが止まった方なので、こっちに近いのを3つビス箱の中から探します。ビスが見つかったんでつけていきます。ちゃんとビス穴が開いてる感じではなくて、プラスチックのただの穴にネジを切りながら止めていくような感覚なので、ちょっとプラスチックが割れないか心配しながら入れてます。ちょっと入れたり戻したりっていう感じですね。ちょっと止めてみたんですけど、この中国製のフリーボックスの方が少しだけサイズが小さくて、あまりにカタカタするので間にちょっとなんか挟んでみようと思います。ついでにオーディオが上だとドリンクホルダーに飲み物を入れた時にオーディオが操作できなくなるので、上下逆にしました。ちょっと見えにくいですけど、ここの間にワッシャーを両側に挟みました。これでがっちり止まりましたんで、取り付けていきます。今度はガタつきなくがっちり止まってます。あとは元通り戻していきます。全てインパネを戻しました。こういうエアコン吹き出し口とかに取り付けてる人も多いと思うんですが、それだとなかなかすっきりしないので、見た目的にはやはりこの方がすっきりすると思います。ただかなりただ突き刺さってるだけなので、ガタつきが大きくて、一応ドリンクを入れて入りはしますが、ちょっといろいろぶつかったりとかはします。なのでメインの車には正直使わないかなという商品ですが、とりあえずドリンクホルダーがどうしても欲しいよっていう時にはこれでも一応使えるのかなという感じです。で、結局ホルダーは下に付け直しました。理由はここの出幅が短すぎて、上だとここのインパネの出っ張りにぶつかって缶を入れられませんでした。下でなんとか入るんですが、これでもオーディオにぶつかってる感じです。なので結構短すぎて 350mm の太い缶を入れる時には正直ちょっと無理があるかなという感じ。左側でボリュームの出っ張りがあるところは完全にぶつかってしまってます。やっぱりここまで安いやつだとあんまり精度は良くなかったのかなという感じです。ただ、全くないよりはマシなので、とりあえずはこれで使ってみようと思います。